今度カエルくんです。カエルくんどうしたの？そんなとこから。なんかね、今日はね、暑いからね、慣れちゃってるの。あ、そうなの？そう、おつ。そうなんだ。いいけどね。とかね、どうした？今日ね、歌を踊いたんだよね。歌覚えたの？そうそうそう。なんて言った？夢が叶えてドラえもん。ドラえもん？そうそう。ドラえもんってタンタカタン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 。違うよ、そんなに古い歌じゃないんだよ。あ、そうなの？そうそう。新しい歌。へえ。誰の教わったの？ウクレレのカズ先生の動画を見てね、ちょっと踊いたんだ。あ、そうなんだ。動画で覚えたんだ。そうちょっとだけ教えてくれる？いいよ。でもこんな時間だからもう12時近いしね。ちっちゃな声でちっちゃな声でね、ちっちゃな声で。ね。うん、そうそう。ウクレレもそーっといくから。分かった。じゃあ、だから、この箱の中で歌ってるからね。分かった分かった。分かった分かった。じゃあちっちゃな声でね。分かったよ。じゃあ入っててね。いや、こんな声だね。声がね、ちっちゃくなるからね。分かった分かった。じゃあね。またあれね。分かった。足だけ出しちゃう。そう？ありがとう。そうだね。このぐらいの声ならいいな。そうね。そのぐらいの声で。そっと弾くわね。心の中、いつのいつの描いてる。手に合わせた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて愛が見てる。ドアを開けて振るきとよ。今すぐ次ことと。このぐらいでいいよ。ね。なんかね、うろんといたんだよね。そうだね。なんか適当すぎるね。なんだ。そう。おやすみ。じゃあねー。バイバイ。